震災が起こってからかな、なんか変わってきたよね。だって変わんなきゃさ、もう生き残っていけないもん。一言、ジョン。55からのハッピーライフ。そう、やっぱニューヨークはニューヨークで同時テロがあって、あのあたりからやっぱ変わってきたなって、人生観がさ変わってきたなって思ったし、でその後に震災があったでしょ、日本は。でそれで日本もガラッとなんか変わってきたよねと私は思う。大きくは変わってないんだよ。でも人間のさ心っていうか、人間はね、だから今、ね、ここで最後変えないって、政治が今変わっていかないと日本は生き残っていけないんです。国民の意識がだいぶ変わってきてるんだから、ね、それに伴い政治も変わっていかないと、まあ、でもそのね、さっきの話に戻るけれども、やっぱ時代がもう本当明らかに変わってきてるなっていうふうに本当に思うから、これはね乗り遅れたら大変なことになるなって私も思うわけですよ。虎になって、ね、虎だけじゃダメよと、ね、今年は虎、来年は可愛いウサギちゃんになるんです。みんな愛されて、ね、そしてその結果竜に化けていくと。ウサギってセックス好きなんだ、毎5分してるんだって。じゃあ来年はやりまくるか来年は今年は人生で一生ずっと勉強ですよ、ね、努力に終わりはないですよ、っていうことと一緒で、でも終わりあるじゃん、死んだらっていうふうにこの世はね、だけど魂的にはずっとないんだって。だから私中学生ぐらいの時にあのギリシャ神話でヘラクレスのさ修行の話を読んだ時に、うわこの人の人生大変だななんて気の毒とかって思ったんだけど、もう人生ってもう本当そんな感じじゃん、考えてみたら。自分たちの何もしなければしないでもいい生きていけるとは思うけど、自分の選択だから。だけどそうなるとその虎のね話じゃないけど、やっぱりぼーっとしてたら取り残されちゃって終わっちゃうし、何も残せない人生で、修行の連続なんだなって思いますね。自分がこの人生、こういう人生を送りますって企画書書いて、ハンコをもらって出てきてるわけですから。もうな、まあ、だけどなんかよく多くの人がね言うのは、人生やって後悔するよりやらないで後悔する方がきついよっていう、失敗するかなんか知らないけど、やりたかったなと思うより腑に落ちるっていうか、告白もしないで終わるよりはダメ元で告白した方がいいですから。ああそうね、まあ、僕のようにダメ元でね話したこともない人にね告白して付き合ってくださいって言ったら、考えとくって言って40年も待たされたっていう面もあまりありますけど、まあ、最終的にこういうふうになれれば、そういうふうにあの時言ってなければね、こうはなってないんですよ。40年後に。まあ、僕の場合はちょっと特殊ですけど、あの時言っといてよかったってことです。そう、だって本当思うもん。あの時言ってなかったら、ただの同級生がさ、Facebook とかでさ、覚えてますかとかって言って連絡来ても、それで終わってたと思うよ。ただのね、あれで終わってたかもしれない。本当あの時の14歳のジョー、すっごいグッジョーグッジョーじゃん。だから、偉いんだよ。グッジョーね、男がまだね、そういうね、ことの何にもね、やったことがない俺が、ね、こう、木の水のピップ台から。もうさ、こうやってスポーツバッグ、こうね、当時流行ってた、スポーツバッグ。もじもじしてたって。それを、違う、だからそれでもこう、言いたいっていう気持ちがさ、勝ったっていうのは、すごいことじゃん。違うって。何が？そこは違うんだって。そこでもじもじして言いたいじゃなくて、もう言おうと思って、決めて言ってるわけよ。ね、今日言おうって。そこよ。そうでしょ。だから言ったっていうさ、実行に起こしたっていうのはすごい勇気いるじゃん。普通そんなさ、14歳でさ、まだそんなね、まだ男女交際だって限られた人しかしなかったわけだし、まあ、不良みたいなね。え、俺不良だったけどな。愛と誠って知ってますか皆さん。ね。そんな感じです、うちら。どっちかっていうとね。不良少年と、ね、勉強できる、ね、院長みたいな人が、ね、
全く接点がない。友達関係も全く接点がない。同じ学校なのに。なんで磯野なんだって言われるよ。なんか言われたんだって当時ね。よりにもよってなぜ磯野なんだ。思い立ったが吉日です。そう、だからそういうのを、そういう価値観とか人生観を変えたのがやっぱり震災だと思うんだよね。やっぱり明日どうなるか分かんない。会いたいと思ったら今。そう。行動は早く。そう。風の時代は早くしなさい。でさ、聞きたいと思ったことは今聞くとかさ、だってもう死んじゃったらさ、相手とかこっちが聞けないし答えもらえないんだよって思うと、もう本当にもうなんか。最近出てきたね、それもね。年が俺らの年だから、うん。そう、それもあるし、やっぱあと震災ってやっぱ大きいんじゃないかなと思う。だってずっといると思ってた人いないんだもん。ずっとは。それに気づかされてくれたのが震災じゃないけど、ね、俺もそういう思いしてて、うん、仲の良かった人で、うん、ちょっと年上なんだけど、で、まあ、最近会ってない、連絡取ってないなと思って、連絡しても通じないね。うん。これ。まあいいや。と思ってても、普通、着信あったらその人はリッチな人、かけてこないし、うん、忙しいのかなとか、思ってたんだけど、そんなことならこっちも忙しいし、うん、まあ、また機会の時に、いや、近く行ったらとか思ってたんだけどさ。そしたら、ある時、電話かかってきて、その人の奥さんがかかってきたの。でも奥さんと直接俺、友達じゃないんで、まあ知ってはいるんだけどね。うん、あれと思ったら、はい、って何でしょうかって言ったら、ああ、どうも、そもそも、実は、かっこくしかったか。主人が亡くなりまして。え、いつです、え、そうなんですか、実よくよく聞くと、もう2年前に死んでると。うん、つって、なんで連絡くれなかったんですか、いや、連絡先わかんなくて、うん、で実は今、つい昨日の 3日ぐらい前に主人の携帯が見つかって、うん、あ、これ、こうやってたら、磯野さん、電話番号出てきたんで、あ、連絡しなきゃと思って、したんです。うん、もう死んで2年も経ってんのみたいな。携帯が出てきて、それで分かったんだったらいいけど、やっぱパスワードとかがさ、ないと分からないから、もう、パスワードとかどっかに書いといてな。俺はそれを忘れないとかさ、そんなに変えてないんで。あなた本当忘れるんで、パスワード。あ、だから私も全部パスワードとか書いてあるんだけど、その、私が死んだ時にパスワードとかないと分からないものとかあるじゃん。だからそれ。俺はもう簡単だよ。それはここで言わなくてもいいけどね。だからあなたですよ。あなたそのおかげでね、パソコン開けなくなったり、なんか開けなくなったり、しょっちゅうやってんじゃん。変えるからよ。え、だって変えなきゃいけないんだもん。変えたらすぐに。もう数ヶ月とか経つとさ、もうほんとわけわかんない。ね、みんな、どうしてます？もうパスワードさ、100個ぐらいあるじゃん。それをパスワード帳っての作ればいいんだよ。いついつ、何々に、何月何日何から何に変えたっていうのを、常にそれが書いていけるじゃん。必ずそれ一応書いてありますよ。だってそれしないと忘れるもん、本当に。パスワード忘れたことがないから。だからそういうね。もうどうしよう、それで。もうビットコインだってさ、そういうのパスワード忘れちゃってさ、え、ウォレットにアクセスできないとかって言ったらもうさ、全部お金さ、消えちゃうからね。それで俺に教えといた方がいい。ん？ダメ。ジョーなんて間違えてさ、あ、間違えちゃったってかって言ったらもう消えちゃうんだからね。本当にね。だからさ、まあね、ちょっと暗い話になってしまいましたが、暗くないですよ。虎ですから。タイガーマスクね。ね、だそんなのもう古いと。古い観念を捨てろっていうのもあったし。じゃあ、タイガーマスクのちょっとしたいかどうぞ。ね。白いマット、ジャングルに、今日も嵐が吹き荒れる。ルール無用の悪党に、正義のパンチを打ちかませ。行け、行け、タイガー、タイガー、タイガーマスク。イエーイ！強ければそれでいい。力さえあればいいんだ。
ひねくれて星を睨んだ僕らのさ。これはでも暗いけど、ジョーの、なんといってもジョーのテーマなんですね。ね、これはバイブルですね。バイブルソングですね。もうジョーはぐっと耐えて耐えて。この幼稚園の頃にね、タイガーマスクって、僕幼稚園生の時に始まったんですよ。ね、その時に大きい子にいじめられてね、体力的に勝てないわけです。どうやっても。チクショー何すんだよチクショーってやっても、ね。俺は弱いからだと。ね、だから俺は強くならなきゃいけない。あの歌で知ったんですね、幼稚園生の僕は。強くなるんだ絶対強くなるんだって、ね、俺負けたらもうダメなんだって思って強くなりました。その後。強くなりすぎちゃったね。うん、でも本当の強さっていうか、その時は求めてたのは肉体的強さですね。だけど、本当の強さはそうじゃないってことに、また気づいていくわけですよ。てんてんと。本当の強さって何？男の本当の強さって何？人の本当の強さって何？そういうことに、だんだんと目が行く。本当の、じゃあかっこよさって何？目が行くようになれば、まあ、いいんじゃないですか。それでは皆さん、寒いですけれども、どうぞ暖かく。日本ではなんか津波とかもね、地震とか結構来てるみたいなんで、気をつけてくださいね。そうですね、食べてください。これ誰がまんまでしょ、田中角栄。違うよ、それは皆さん食べてください。これは田中角栄。じゃあ、あの、この間言ってた、ケイン小杉。え？なんだっけ？ケイン小杉？なんとかパーティー！なんとかパーティー。じゃあ、ジャイアントかば。プロ。っていうことでした。それではまた。